ごいね。うんぺんじ。ちょっと。かっこいい。太郎さん、ちょっと待って。はい、66番。うんぺんじさん。頑張りました。太郎、ちょっと待って。あら、見えた。はるちゃん見えたよ。ほら。左側が68番。右側が。お散歩行くよ。行っちゃうよ。バイバイ。バイバイ。行っちゃうよ。バイバイ。起きて。起きて。太郎。おりこりこり。きよね。ちゃんと来てる。すごい。偉いね。ありがとうございます。偉いね。頑張れ。ありがとうございます。素敵なお顔してる。
なんだ。うさぎさんがいる。小山寺のうさぎ。よいしょ。見て。きれい。ステーションです。ゴミは分別して捨ててください。なお、捨てられないもの。よいしょ。はい、上手上手。いやー、それー。よいしょ。まオレンジに染まる空を見て太郎影が長く伸びてくね大丈夫風がそっと歌うよ足も晴れる